所沢市第一層生活支援コーディネーターの川野です。同じく所沢市第一層生活支援コーディネーターの池畑です。はい、せーの、よろしくお願いします。地域包括支援センターにいる第2層生活支援コーディネーターや関連団体と連携を図り、ネットワークを構築しながら地域に不足するサービスの創出や、サービスの担い手の養成、元気な高齢者などが担い手として活動する場所づくりなどを主にコーディネートを行っております。またサービス等を利用したい人と提供したい人のマッチングを行ったり、生活支援体制整備の広報活動を行っています。活動対象区域は所沢市全域となります。各地区で行われているスマホ教室に出向き、教室に来ている高齢者のそばに寄り添い、困った時の声かけや少しのお手伝いをしていただける方をスマホサポーターとして活動していただくことを目的に開催しています。私たち第一層生活支援コーディネーターが企画し、スマホの操作の確認や自身の使用している機種以外の操作方法を学んだり、スマホサポーターとして活動する際の注意点などを学んでいただいています。今年度は2回に分けて同じメンバーに対して行いました。今回は初めてということもあり、所沢市が行っているシニアアカデミーの受講生や社会福祉協議会で要請している様々な地域福祉活動を行っていただく地域福祉サポーターと第2層生活支援コーディネーターから紹介してもらった方を対象にお声掛けしました。昨年度、各地区で盛んに行われていたスマホ教室に見学に行った際、操作につまずいている高齢者を多く見かけました。その方々のそばに寄り添い、少し教えて差し上げることで、スマホ教室の内容についていけることが私たちとしても分かりました。また、その一方で、スマホ教室の基礎講座の内容はすでにマスターしており、わからない方に教えて差し上げる方もいらっしゃり、教える側と教えられる側が交流しながら楽しく学ぶことができないかと考えたのがきっかけです。ワクチン接種の予約や行政からの情報収集などスマホを活用した QR コードの読み取りは今は生活に欠かせないものになっています。その他、気軽に自分の知りたい情報を受け取ったり、仲間づくりをしたり、スマホの便利さ、楽しさを知ってもらうことが大切であると感じています。第一層生活支援コーディネーターの2人が各地域を回って講師役がもっと欲しいという課題を吸い上げて、解決のためにスマホサポーター養成講座を立ち上げてくれました。第二層生活支援コーディネーターとも連携したとても良い取り組みだと思います。私も講師として地域の中のスマホ教室に参加することはありますが、スマホサポーターの皆さんが協力してくれるととても心強いです。少しでも多くの高齢者の方がスマホ機能を使用して便利に楽しく生活できるように、地域の方々のさまざまな意見をお聞きしながら、第二層生活支援コーディネーターや民間企業や協力してくださる皆様方とともに、来年度もスマホ教室やスマホサポーター養成講座を継続していきたいと思います。今後ともご協力よろしくお願いいたします。